この車は舎人町先回り入谷舎人循環でございます。途中お降りの方は舞台でお知らせ願います。次は観音橋でございます。安心な運転、人身管理、不妊症のご相談は町に二本町前の交差点の3分です。日曜午前10時半に礼拝があります。
お
バスの位置が現在どの停留所まで来ているかをスマートフォンなどで確認することができます。詳しくは東武バスのホームページをご覧になるか、最寄りの営業所へお問い合わせください。東武バスではバスの着いた